今日はライブが結構遅くまで会ってて、ちょっと家にたどり着いたのがもう12時過ぎてたので、この時間になってしまいました。お風呂入った。ガチャガチャそう言ってんのはね、アルくんです。アルくんも元気。ちょっとお風呂入ってアルくんと遊んでたから遅くなっちゃった。最近アルくんを結構朝から夜遅くまで放置しちゃうからかわいそう。まあ今日ライブ来てくれた人はありがとうございました。めちゃくちゃアルくんうるさくてごめんね。こんばんは。アルくんダメ、それダメ。そう、アルくんめっちゃ暴れてん。どうせまたするよこれを。ダメって言ってもやる。アルくんこんばんは。群馬、待って、群馬線現地劇的で楽しかったです。あ、行ってたんだね、いいな。その日一日撮影だった。こんばんは。アルくんまだ遊び足りないし、急に多分もうショールームするから入れるよって言って入れちゃったから、多分それでなんか寂しがってる。でもやめたから、あれをやめるたらおやつをあげるっていう。元気。なんかアルくんいつもさ、あのアルくんって私パグを飼ってるんですけどね、アルくんがそのケージの外につけてるあの自動餌やり機をガチャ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 するの。黒衣装かわいかった、ありがとう。そう、黒衣装だったの。あー、またそれすんの。ガチャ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 、今イチゴあげたでしょ。ダメだ、これはもう無視するしかない。そう、なんか自動餌やり機のところガチャガチャするとさ、なんかたまにさ、餌がコロンって1個2個出てくるの。多分それを狙ってんの。もうずーっとこれ治んないかな。これ結構近所迷惑やと思うんやけど、私みんなうるさくない？これ私の声が聞こえなくなっちゃうじゃんね。今日初めての5人バンビでした、ありがとう、見に来てくれて。こんばんは。興奮中です。あ、興奮中か。めっちゃ元気なんだけど。確かにこれ逆にね、あのこれガチャガチャ鳴らしたらおやつもらえると思って、そう、ダメだわ、もう無視だね。結構うるさいよね。もういい、アルくん怒る、これは本気で怒る。ダメ、ガチャガチャ
しない。ダメでしょ。よし、怒ってやったわ。怒ってやったわ。怒ってこうお部屋を出ていくと、アル君も多分分かってくれると思う。今お部屋出ました。そう、本当ね、こう近所迷惑になっちゃうからね。ガチャガチャしとるわ、部屋出てっても。やっぱあれかも、私に構ってほしくてガチャガチャするわけじゃないの。今ねさ、寝る部屋に来たんだけどさ、寝る部屋、まあ別に隣、なんかすぐ隣だけどさ、すぐ近くだけど、扉を閉めて配信してる。でもなんかあれかも、構ってほしくてしてるんだったら私がいる前でするから、普通にやっぱ餌が欲しいんだと思う。ミュートにしたら私の声も聞こえなくなっちゃうよね。めっちゃガチャガチャ言ってる。怒ってるサイちゃんかわいい。いやいやいや、怒るよ。結構私怒るよ。そうよ、サイは厳しいからね。そうなの、このね、昼とかだったらいいんだけど、このガチャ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 ってさ、ワンちゃんがやる音ってさ、わかんない人もいるじゃん。なんか近所迷惑でクレームなんか来たら嫌やもん。ショールーム中以外もあるくんガチャガチャやるの？やるやる。なんかケージになんか入れたのを多分気に食わんのやと思う。でもアルくんにご飯あげたけど、でも多分この時間やけんちょっとお腹空いとるんかもしれん。だいたいね、最後のおやご飯をさ11時とか10時とかにあげるんやけど、今日10時ぐらいに、あの今日ライブだったからもう設定していってて、自動餌やりきる多分10時くらいにご飯を食べてるはずなんだけどさ、まあ言うて4時間とか経つしさ、もうすぐってなったらちょっとお腹すくのかなと思ってる。でも虫が一番いいんだけどね、しつけは。虫が一番効くからね。怒った相手に、怒ったりし、ん？なんだろう、怒ってる相手とかに怒っても、なんだろう、また怒られて喧嘩になるし、泣いたらなんか舐められるし、結局虫が一番だよねって思う。でも無視してたらそのうち分かってくれると思うんだよね。これ人間の話じゃなくて犬の話してますからね。食いしん坊なんで。そうなの、ペット OK のマンション。うん、私の家マンションじゃないけど、マンションじゃないけど、マンション、マンションっていうのかな、なんかさ5階建てくらいだったりするのってさ、マンションになるのかな。うち4階までしかないけど、食いしん坊。犬もオタクも構ってほしくてガチャガチャしたら怒られる。そうだよ、構ってほしくてガチャガチャ言っちゃダメ。さえちゃんの豆柴の大群さんのポーズがワンちゃんポーズって聞いた時のリアクション可愛かった。いつもあのリアクションしちゃう。
餌やり機外せないの？外すのがめっちゃめんどくさいの、この餌やり機。もうやっとつけたみたいな感じのやつ。今日初めて特典会行きました。童顔と言われた紫色だけ。あー、めっちゃ可愛かった、ありがとう。2回も来てくれたの。特典会でパーテーションをガチャガチャしてみようかしら。デッキになっちゃうよ。ケージから出してもガチャガチャするの？ケージからね、出したらガチャガチャしない。だから多分ケージから出してほしいっていうか、ケージですることがないからガチャガチャしちゃうのかなって思いました。自動餌やりから食べるの偉いね。いや、もう R くんは結構何でも食べちゃうよ。アル君成長期、そうだね、成長期になるのかな。でもアル君も来月で1歳になるからね。あっという間だよ、もう1歳になるのかと思って。そう、無視もつらいんだよね。ワンちゃんのこと無視するのつらい。人間も犬も似てるかも。今のめんどくさいオタクの話かと思った。違う違う、めんどくさいオタクはいないよ。めんどくさいって思ったらめんどくさいよって言うからね。人間と一緒で無視が一番効く。まあそうだよね。だってさ、結局なんか SNS とかで嫌なこと書かれても反応するんじゃなくて、無視してたら大体収まるもんね。根気はいるけど。オートロックはマンションじゃない？そうなの？低層マンション、へえ。そういうの言わん方がいいよって心配してくれた、ありがとう。大丈夫よ、大丈夫よって何がって感じだけど。ハンもガチャガチャしたら怒られる、怒られるよ。怒りはしないけど好かれはしないよねっていつも思う。なんかさ、本当に思う。怒りはしないよ、別にこっちも怒りはしないし、よほどのことがない限りなんか怒ったりなんか泣いたりすることってないけど、別に大人だしね。だってみんなもいちいちなんかね、上司の人とかに嫌なこと言われてもなんか泣いたり怒ったりとかそんなしないでしょ。一緒でさ、もう無視するじゃん基本的に。怒ったり泣いたりしないけど好きにはなれないよねって感じ。でも嫌なこと言う人もなんか無意識に言う人もいるからね。なんか悪気が本当になくて言う人もいるから、難しいけどね伝えるのが。特典会もおとなしくお手ですね。え、そう、なんか私キャッチフレーズをねちょっと増やそうと思ったんだよね。なんかさ、レスがさできるようになったじゃん。そのなコール&レスポンスみたいなのができるようになったじゃん。なんか今まではもうモコスとかは返してもらってたんだけど、なんかもうちょっと可愛いのも欲しいなと思って。せっかくね、なんか犬だし、対応しの総称犬だし、なんかお手って言ってワンってみんな返してくれるようなレスが欲しい。
もなんかそういう自己紹介も最初は考えてたんだよ。ただなんかさ、新メンバーで加入するから、なんかあまりにもなんかさね、犬ってなんかするいっぱい出すと良くないかなと思って。なんだっけな、最初なんか考えてた自己紹介忘れたけど、1歳は大人、もうワンちゃんの1歳はどんくらいかな、2、30歳じゃない？ちょっと一回壇上の人読ませてくださいね。ちょっともうちょっと配信するけど、15分で読むって一応言っちゃったの。13位からちょっと読んでいきます。13位がケイ、ありがとう。12位がゆきやくん、ありがとう。11位がたいやきはるまき、ありがとう。10位がリオ、ありがとう。9位が吉丸龍がちこい、ありがとう。8位がアボ、ありがとう。7位がアムーン中のじゃーにゃん、隊長ありがとう。ごめん、こっちの部屋に移動してきたから紙とペンがないわ。じゃーにゃんありがとうね、テレパシー届け。6位が龍之介です、ありがとう。5位がマダです、ありがとう。4位がシロップ、ありがとう。3位が金ピです、愛犬ありがとう。で2位がともちんやなご、ともちんありがとう。そして第1位がどこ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 でーん、いおりん愛犬ありがとうございます、ありがとうございます。ビギナーさん、北県こんばんは。すごいこっそり配信しとるのにありがとうございます。皆さん気づいていただき、じゃあゆりはコメント、1位コメントしてもらって、ちょっと一回自己紹介と告知をしようかなと思います。アイドルグループババババンビの紫色担当、近藤紗友子です。普段はババババンビっていうグループでアイドル活動をメインに活動しているんですけど、 Twitter、Instagram、TikTok をやってるので、よかったら SNS の方もチェックしてみてください。ショールーム配信は毎日配信をしているので、もし気になってくれた方はまたいつでもルームに遊びに来てくれたら嬉しいです。よろしくお願いしますね。すごいね、ごめんねなんだけど、私 TikTok 毎日投稿しますって言ったのに2日で終わってしまった。申し訳ない、今日忘れてたのあげるの。私やっぱショールームは毎日配信できるけど、 TikTok 毎日投稿するの本当になんか下手くそ。明日はチャートあげるねってか、明日今日あげるつもりだったやつとかあげるね。ごめんなさいね。そう、なんで忘れたかな。あ、なんかそう、なんかおはですよね。そう、最近おはようをさ、なんか TikTok あげてたからさ、なんか動画ばっかになっちゃうなと思って、なんか写真をあげようやっぱりって思って、夜に TikTok あげようとしたらなんかもうライブで忘れてた。あー、すいませんね。 TikTok 編集しないといけないって。でもね、最後ね、編集するタイプの TikTok 撮ってないからね、載せるだけなんだけどね、本当に本当に。
三日坊主もできてないのやばいね、本当にやめた方がいいんじゃないもん、本当TikTok 向いてないのかな。まあでもね、本当にね、今はね TikTok で撮りたいのにさ、撮るあれもないから、生誕が終わって落ち着いたらなんかもうほんとまたカフェとか行っていっぱい撮りに行きたい。 TikTok でもとりあえず明日あげるのでまた TikTok 見てくださいね。いつも一発撮り、だいたい一発撮りだね。好きなペースでいいんじゃない、ありがとう。ずっと同じポーズ疲れないですか。え、この写真のこと言ってんの。とりあえずですね、じゃあ今日は、あれ待って、イオリンコメントしてないよねまだ。え、待って待って、流れたかな、ちょっと待って、イオリンのコメント探そう。イオリン、あ、まだ着てなかった、よかった、あくびしちゃったあくびしちゃった、うん。じゃあイオリン1コメントしてる間にちょっと告知をしていきます。7月9日日曜日にガーデン新木場ファクトリーという会場で私近藤紗友子の生誕祭があります。今日待って7でしょ、え、あさってだよ、あさって、やばいやばいやばい、本当に私自信がない、こんなになんか自信がない生誕祭初めて、主にソロなんだけど本当に自信がない、なんかもう間違えそうで怖いの。私本当に本番に弱いからね、本番に弱いってなんか自分で言うとちょっと言い訳っぽくなっちゃうんだけどさ、本当に弱いの、面白いぐらいに、あ、いつもなんかリハの方ができたなーとか練習の時のがうまくいったのにってなるタイプ。だからもう温かいあれで見守っといてください。ビギナーさん、リュウありがとう。サイちゃん歌うまいし可愛いから問題ない。いや、もうなんかプレッシャーなんだよね生誕って、なんか自分でほとんど作るライブじゃん、不安になっちゃう。まあでも来ていただけたら嬉しいので7月9日お待ちしています。最後に1位の人のコメントを読みます。イオリン、今日も配信ありがとう、寝落ちしかけててコメント考えてなかった、生誕祭楽しみにしてるね、よかった、落ちなくて、寝落ちしなくてよかった、生誕祭楽しみにしてるね、ありがとう。私も楽しみはめちゃくちゃ楽しみなの。でもなんか今回みんながお友達も連れてくねーとかさ言ってくれた人も多くて、わ、これ本当にどうしようと思って、全くね知らん人がね私のことを見るかもしれないわけですから、本当にちゃんとしないとって思って、ちゃんとするんだけどちゃんとやんなきゃって思ってめちゃめちゃ緊張してます。さえもイオリンに会えるの楽しみにしてるね。今日はイオリンが1位でした、ありがとう。でなんかまた配信、ショールーム配信についてはまあ、生誕祭が終わったら何プレゼント開封配信とかもするので、またぜひ、またぜひぜひ配信見てくれたら嬉しいです。
今から仕事の人いる、仕事してきますって、頑張ってね、夜勤とかかな。生誕祭行けないけど職場から応援してます、ありがとう、配信見てね。それでは今日はこの辺で終わるので、最後にアルくんを映して終わりにしたいと思います。アルくんも反省したかな、さっき怒ってこっちに来たから。アルくん、アルくん、ちょっと待ってね、映しますね。アルくんおとなしくなって、アルくんです、パグのアルトくんです。おとなしくなってる。これをね、さっきガチャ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 するんだよね。怒られたからちょっとシュンってしてるかもしれない。アルくん、アルくん、ちょっとシュンってしてる？怒ったから？眠いだけだよね。あんま反省しないタイプだからね、この子。言いたいことも言えないこんな世の中じゃ。ね、そうだね。ポイズン、みんなわかるね、わかるよね、わからん人おらんよね。はい、じゃあ今日はこの辺で終わりにしようと思ったけど、ちょっと待って、アルくんのおやつをあげよう。待って、アルくん、本当はねこれ1日1個なんだよ、高いから。高いんだからね、このおやつ北海道産フリーズドライイチゴあげます。じゃじゃーん、ピントが合わない、かわいいでしょ、爪。じゃーん、あげます、高級よ。待て待て、よし、いいか、いい子だね。はい、じゃあここで配信終わりにしたいと思います。ありがとうございました。バイバーイ、バババババンビの近藤紗友子でした。ありがとうございました。